シーパーク、大浜シーパーク大浜は、広島県福山市の横島にある海水浴場を中心とした公園。有料施設である。2005年。左が当時ドルフィンビーチ、現在のシーパーク大浜。下が横山海岸海水浴場。横島南西部にあるリゾートビーチを中心とした海洋公園。もともとあったドルフィンビーチが2015年付属施設を、 大幅更新し、シーパーク大幅として再開場したもの。施設自体は、常市ホールディングスの関連団体が所有する。環境省水質基準では、2015年現在で水質 AA 判定。ここから南東部にあるのが横山海岸海水浴場である。またここの西側が因島にあたり、島並海道の因島大橋を眺められる。住所は、 広島県福山市内会長大浜2220。この施設に入るには入場料がかかり、料金詳細は公式ホームページを参照。飲食物の持ち込みも不可。施設はゾーン分けされており、瀬戸内海の魅力を伝える場として様々に整備されている。シーパーク大浜の門1974年。当時は丸善石油の貯蓄施設。 シーパーク大浜の敷地南東部に第2本、帝国陸軍岩国陸軍燃料所を横島、出張所の遺構が残されている。内海大橋、牧場橋で本州と繋がっているため、車で行くことができる。ありがとうございます。